本日は列車が大幅に遅れまして大変ご迷惑いたします。誠に申し訳ございません。常磐線は強風の影響にまして列車が遅れております。現在この列車37分ほど遅れております。この列車37分ほど遅れて運転しております。このままの遅れで参りますと終点の上野には11時43分頃、終点の上野到着は11時43分頃到着を見込んでおります。
終点上野です。東北新幹線、山形新幹線、秋田新幹線、上越新幹線、長野新幹線、東北線、高崎線、山手線、京浜東北線はお乗り換えです。お忘れ物のないようお支度ください。Ladies and gentlemen. 本日は列車が大幅に遅れまして、大変申し訳ございませんでした。ご協力ご申し上げます。あと3分ほどで終点上野に到着いたします。お降りの際は、空に落とし物、お忘れ物、なさいますよう、体の上、座席の上、窓などを支度をしてお待ちください。上野駅最初の改札口は特急券の開始を行っております。特急券のみに駅係員にお渡しください。乗車券特急券1枚の切符をお持ちの方は係員の手の上お通りください。ご協力お願いいたします。終点から京浜東北線赤羽で浦和大宮方面、山手線内回り高田池袋千住方面は1番線2本線で、山手線外回り東京品川渋谷方面、京浜東北線蒲田川崎横浜方面は3番線4番線でお乗り換えください。上野から東北、上越、長野各新幹線お乗り換えにつきましては、上野駅地下ホーム19番線、20番線からの場所です。東海道山陽新幹線をご利用いたしますは、3番線、4番線車をご利用ください。途中東京駅からのお乗り換えです。上野から宇都宮線をお乗り換えいたします。現在、宇都宮線は強風の影響と人身事故の影響でまして、列車に大幅な遅れが出ております。詳しくは駅係員、駅を放送してご確認ください。宇都宮線ご利用いたします。強風の影響と人身事故の影響でまして、列車に大幅な遅れが出ております。詳しくは駅係員、駅を放送してご確認ください。常磐線内強風の影響により列車を運転しております。また、到着がお待ちした、まもなく終点上野に到着でございます。到着後は17番線、送り口が右側です。お降り先の落とし物、お忘れ物にご注意ください。終点の上野にはおよそ38分ほど遅れましての到着でございます。上野駅38分ほど遅れましての到着となります。長らくのご乗車お疲れ様でした。終点の上野に到着でございます。